エボリューション2。太古よりジョンスン島に生息していた古代怪獣ゴモラ。ゴモラは万国博古代館に出品されるために UNG 麻酔弾を撃たれ、科学特捜隊の手によって大阪へ空輸されてきた。しかしゴモラは突然目覚め、麻酔が切れたゴモラは暴れ出し、輸送は不可能と判断した家督隊はネットを切り離した。2000メートルの高さから落下したゴモラだが、ゴモラには傷一つつかなかったのである。歩き出したゴモラの進行方向には一機のビートルが不時着している。急な不時着の衝撃で機能に異常をきたしているようだ。このままではビートルが危ない。なんとか機能を復活し、空へと飛び立った。ミッション成功。ウルトラマンの攻撃によって手傷を負ったゴモラは地底へと潜ってしまった。その後数日間、
逃走したゴムラの行方は分からず、大阪の街は不穏な空気に包まれた。大阪の象徴である大阪城、行方をくらましていたゴムラが突如出現し、逃げる人々と迎え撃つ自衛隊とで近辺はパニックに陥っていた。野生の本能か、ゴムラは自分よりも大きな大阪城を攻撃戦と狙いをつけた。ゴムラは大阪城を破壊しようと近づいてくる。止められるのはウルトラマンしかいない。ウルトラマンの手によってゴムラは倒され、大阪には再び平和が戻った。ありがとう、ウルトラマン。3ヶ月前に打ち上げられたペダン星調査ロケットを地球の侵略行為と誤解したペダン星人は、地球への復讐を宣言してきた。ペダン星人への対策会議のために世界各国の科学チーフたちは急遽六甲防衛センターへ招集された。会議が開かれんとするその時、防衛センター前に突然謎の飛行物体が現れた。合体を始める物体、なんとその正体はペダン星人の操るスーパーロボットだったのである。
センターを破壊し会議を妨害しようとロボットは防衛センターへと迫る。何としても会議は成功させねばならない。現れた北米の科学チーフたちは危険は承知の上で防衛センターへと車を走らせてきた。状況が不利になるやロボットは再び分離しいずこかへ飛び去っていった。その後対策会議は無事に進行し対ロボット用の新兵器も着々と開発されていた。数日後ロボットは神戸港に再び姿を現した。破壊の限りを尽くしながらロボットは神戸の町へと近づいてきた。ペダン星人は侵略に対する報復という大義名分をかなぐり捨てこの地球を我が物にせんという野望の実現に向けて行動を開始したのだ。対ロボット用新型兵器はすでに完成し防衛センターからここへ向かって運ばれている。到着までに神戸の町に被害を出すわけにはいかない。
う。死闘の最中、新型爆弾ライトン R30 を乗せた車が神戸港に到着した。新型兵器の力によってロボットは木っ端みじんに破壊された。司令船もセブンの手によって破壊され、ペダン星人の侵略計画はここについえた。こうして地球の平和は保たれたのだ。地球に悪の手が迫っていた。かつて地球を狙った宇宙人たちがヤプールの誘いで結託し、大地球侵略作戦を始めようとしていたのだ。ヤプールたちはその侵略作戦の手始めに怪獣墓場の亡霊たちを集め、暴君怪獣タイラントを復活させた。パトロール中に地球めがけて飛ぶタイラントを発見したウルトラマンタロウ。タロウは恐るべき暴君怪獣を食い止めんと直ちに後を追いかけ、地球へとやってきた。夜のビル街に現れたタイラント。駅は避難しようとする人々でパニック状態になっている。みんなを守れ、タロウ。なんとかタイラントを倒したタロウ。しかし激しく消耗したタロウを宇宙人たちが取り囲んだ。襲いかかる宇宙人たち、すでにタロウには反撃する力は残っていなかった。十字架に貼り付けにされてしまったタロウ。タロウが捕まったことを知ったウルトラ兄弟たちは宇宙各地から地球へと急いでいた。日没間近、すでにエネルギーが尽きかけているタロウを救おうとウルトラマンが地球に降り立った。タロウを助けようとするウルトラマンを三面怪人ダダが妨害する。
太郎の太陽エネルギーは日が落ちる頃には尽きてしまう。一刻も早く救出しなければならない。ダダを倒したウルトラマン、遅れてセブン、ジャックも駆けつけてきた。3人がタロを助けようと十字架に近づいたその時、異変が起こった。突如怪しく歪み始めた周囲の空間、ウルトラマンたちは異次元に閉じ込められてしまった。一人をおとりにし、ウルトラ兄弟を一気に捕らえる。これこそがヤプールの作戦だったのだ。守る者がいなくなった地球、世界各地に怪獣が現れ、我が物顔で暴れ始めた。そんな時、宇宙遠く離れた場所にいたウルトラマンエースが遅れて地球に現れた。囚われた兄弟たちを救うべく、ヤプールの待つ異次元空間へ自ら飛び込んだエース。空間はヤプールのテリトリーだ。さまざまな手段で妨害を仕掛けてくるだろう。負けるなエース、ウルトラ兄弟を救え。Whoa!
ヤプールは倒れた。崩壊した異次元空間から脱出したウルトラ兄弟たち。世界中で暴れている怪獣を根こそぎ倒すため、兄弟たちは各地へと散った。山あいに密集しているガスタンク。もし町に近いガスタンクが爆発してしまったら、大変な被害が出てしまう。怪獣の進撃を阻止しろ。無事ベムスターを倒したウルトラマンジャック。だがまだ世界中に怪獣はいる。津波によって水没させられた都市。逃げ遅れた数百人の人たちはタワー内部に避難していた。間一髪のところで現れたセブン。セブンは人々を守るためタワーの前に立ちはだかった。人々が避難しているタワーは土台が損傷し、衝撃にもろく危険な状態になっている。タワーに敵を近づけるな。
成功。立て続けに敵がセブンを襲う。双子怪獣を操るマグマ星人が消耗したセブンに奇襲を仕掛けてきた。傷ついたセブン、しかし無力な人々を見捨てるわけにはいかない。もはや絶体絶命のセブン。その時、赤き戦士がセブンのピンチを救った。シーザー L77 世の戦士ウルトラマンレオが地球に駆けつけてきたのだ。マグマ星人はタワー内部の人々を人質にレオたちを倒そうと企んでいる。卑怯なマグマ星人を倒せ。この頃、科学特捜隊本部は怪獣軍団最強最後の生き残り宇宙恐竜ゼットンに襲われていた。集結したウルトラヒーローたち、今最後の戦いが幕を開けた。
ゼットンを操っていたゼットン星人は倒れ、怪獣軍団は全滅した。こうして地球最大の危機は救われたのだ。ありがとう、ウルトラの勇者たちよ。